べえな。さて、どうしよう、クマ出るんだ。出没中のため当分の間閉鎖します。マジ帰る？帰ろうそこが当面の間山形県のみって、まあ、どうしよう、これは入った。あんまホテル泊まる俺先週電話したんだぜ。うまで来てください、大丈夫ですって言われたんだから。コテージは OK そうだけどね。あ、逆にコテージはやってるんだろう。無料のキャンプ場ってのがあんな、これ。お、そこに行ってみっか。OK、まあ、なんとかなりますよね。大丈夫。どうにかなる。OK。うん。じゃあ、そっちに向かいましょう。向かいましょう。行こう。行くぞ。今、とりあえず近くのキャンプ場に電話をして。西沢公園です。西沢公園？誰もキャンプしてないっていうことなんで、この雨の中で予約が取れたんで行ってみます。本当は泊まるところは車横付けのキャンプ場だったんだけど、歩くようで、だから荷物最低限にして寝床を作るぐらい、あとご飯食べられるようにして、あとはすぐ寝ることだね、今日こういうこともあるんだね。こういうこともあるね。熊って馴染みがないからね、茨城は。まあ、イノシシとかはあるけど、ね、ちょっと熊出てきたらねえ熊はびっくりだね。困っちゃうからさ。困っちゃう？困っちゃうよヨリさん、なんだよ、困っちゃってよ。いちいち振るんじゃないよ笑ってたよ俺は。まあ6時12分だから、あと45分ぐらいで日が暮れちゃう。違う、そうです。どこだ？あ、中央駐車場 1.1 キロ先、ここだ。中央駐車場じゃないよ、キャンプの駐車場だよ。ここが森でしょ、芝生でしょ。うん、だから下か、こっちだ。ヨリさん走ってる。ヨリさん走ってる。ヨリさん走ってる。申し訳ない。見つけてあげよう。キャンプ場の駐車場ってのがあるんだ。そこに止めろってことなんだ。あんたキャンプ場って出てた。つうか、あの看板もちょっと難しかったですね、こっちの。そうだね、矢印看板。あの矢印は難しい。ほんと森の中、もう絶対ここだって熊出る。キャンプ場近くで？これかな？あ、え？うん。あ、なるほどなるほど。キャンプ場駐車場はこれなんだ。だから、ここを歩いて持ってくようなんだ。へぇー、ですね。ここか、誰もいないわ。怖いね、これ、車も。怖いね、車離すの。やだな。朝起きたらすぐ見に来ないと。着いた。着きました。無事に。おーい、どうだろう、見に行ってきます。さて、この来ました。なんかあれだ、千と千尋みたい。後ろ向こうを越えると、あ、やべ、テグ持ってきてないかも。これ知らない世界でした。これ降りたらあれですか、真ん中通ってもう、転びそう。いやー、これ行きはいいけど帰りやべえな。これ登ってくんでしょ、荷物持って。いいでしょ、険しいな。険しいわ。どこ持つ？持つ？おい、怖い、滑りそう。おー、すごい。おう、こうなってんだ。あ、でもいいとこっすね。すごいね。よし、じゃあ立ててこう。えい、ん？やっと夕ご飯です。おでん、おいしそう。お腹空いた。すごい、より散策。じゃあ自然と大地とよりさんに感謝していただきます
ただきます。ごちそうさまでした。あっ、これはダチョウクラブ。いやー、いろいろあったけど、なんとかご飯にありつく、ご飯にありつったら嬉しいよね。あ、うまい。うん、うん。え、大根今入れたんですか、これ。そうだよ、だからちょっと固め。おいしい。もう汗と染みるね。ドロドロだよ。何にもしないのにね。ね。荷物運んで終わった。ここどこっすか、ゆりさん。ここはね、自衛隊の演習地。なんか山形来たぞ感なくないですか。うん、ない、一切ない。、うん、ちなみに本当に誰もいないんで、他周り所々にある熊出没注意と猿出没注意、あとイノシシ出没注意、怖えよ、怖いよね。本当誰もいない、真っ暗じゃん。もうね、自然の音しかしないよね、今ね。なんかザキャンプだ、これこそ。うん、おいしい。今日の楽しかった思い出は、ちなみに ETC 通った時かな。あ、あれがピーク。でも今からね、一応温泉行って、うん、汗を流して、テンポ入ってました。 10% は検索しようとしたけど、ネットワークに繋がってた。あ、もう携帯の電話も通ってないし、あ、ね、俺ギリでしたね。1個でした。今さ、携帯ここにあるのに探しちゃった。なるほど。これ絶対伝わんないよ。確かに。もう疲れ切ってるのが分かりますね。あー、かもう伝わんないこの過酷さ。こちら何やってるんだよ今ね。でもスーパー銭湯すごい良かったね。あ、よりさんも買ってくれました。今から締めのラーメンを食べて。うわいきなり怒ってくる。ホラー、こんな開け方しちゃったじゃん。ホラーだわ。ホラー、固めが好きなんで、いっちゃいます。あ、そうなんだ。いただきます。この時間のラーメン、この罪悪感がたまらない。いいんですよ、うまっ。アメキャンを楽しんでる人は、どうした、こぼしちゃった。あ、びっくりした。え、何にびっくりしたの、それ今。自分でこぼしたスープをガッと間違えてびっくりした、うん、あ、なんだ、なんかこうドドドドドってなったから、やうわ、ガだと思ったら、大丈夫、自分でこぼしたスープでした。やけどしてない。してない。よかった。うん、でも温まるね。うん、寒くないのよかったな。寒くない。よかった、これで寒かったろ。本当だよ、言い訳でしたね。笑えないよ。ちょっとリベンジしたいですね。いや、行く。俺は絶対その熊キャンプ場って名付けよう、今回から。熊キャンプ場は俺リベンジする。もうあれはもう行かないけど許せない。絶対に連絡ですね。前日に連絡ですね。前日だね。うん、熊だね。うわ、これはでかい、これはでかい。うわ、あ、捕まえるパターン。はい、行けるから。そっちかい。ダメだ、これは取れた。楽しくなってきた。うわ、全然じゃない。そこ捕まえんだよ、来たとこカウンターで。あ、止まれ。うわ、うわ、怖い。ヨリさん、助けて。無理です。うわ、ちょっと怖いよ。怖いよ。なんで俺でこくんだよ。俺なんで来れんだろうな。逆に怖い。何やったんだよ。ついた、ガの粉が。ユリのネット持ってくればよかったの。でっかいね。やれやれ。ってこんな感じか。お、うん、来た。お、そう来た。川田。中にいんの？うん。中に入った。食べた。食べたよ。夜食。うん、行くんじゃん。バーンって。もっとでかくなった。こんな感じで、とても楽しいキャンプ1日目が終わりました。もう寝ましょう。
爪を切ってね。いってますか。はい、おやすみなさい。いい天気。昨日の雨が嘘みたい。どうですか、ヨリさん。あー、イカも入ってる。モスラだ。ちょこちょこ振り出してる。最強すぎるモスラ、みんな知ってますよ。いやー、ゴジラのモスラ。